はいどうも、あやけんです。今回もご視聴ありがとうございます。今日なんですけど、また天気がすごいいいんで、家族でデイキャンに行っていきたいと思います。それでははい、そしたらね、今テント張れたんで、これから焚き火をね、やっていきたいと思います。どっちの方が綺麗にできるか対決だ。勝負。楽しい。お父さんが作ったマシュマロどっちが美味しいかっていうの。こっち最初。はい、どうぞ。クリーム残った。キノコのやつにありそう。はい。そっち最初の方。最初、イエーイ。向こうになかったら6本。イエーイ。攻めた甲斐があった。